ご視聴ありがとうございます。今日は前回に続いてサイレンサーの違い第2弾ですね。実はデスカン今ちょい悪になってるけど、実はデスカン2ピースなんですね。これどっちにも付け替えられるんですね。腹下でつなぐことできるんですね。どっちにも。デスカンの2ピースはウェイビックで購入すると2ピースが来るんですよね。でヤフーで購入すると1ピースになるんですよね。デスカンは実は2ピースだったっていう話ですね。で今日はまたいろんなサイレンサーで音の違いをちょっとやってみますね。デスカン標準ついてくるサイレンサーで、これはちょっと細めの加工してあるサイレンサーで、これがチェリーサイレンサー加工。こんな感じですね。でこれも前回の泣きのバッフルをこれも加工ですね。縦ピンバッフルにちょっとこれで音の違いやりますね。まずはノーマルのサイレンサーデスカン。次はちょっと細いやつ。これも泣きのバープルなんですけどね。よいしょ。
で今度はちょっと長いやつ、ちょっと太め。で次はチェリー、縦瓶加工。最後ここが太いんでちょっと細めに加工。どうでしょう。よかったらいろいろやってみてください。グッドボタン、高評価、チャンネル登録お願いします。